腹ペコアザラシと申します。 FIFA22 久保選手キャリア第4回を始めさせていただきます。前回はレアルマドリード相手に打ち合いの末、なんとなんとの3対2で勝利したところで終了となりました。次はオサスナとの戦いになります。15位なのでこの試合も負けられない戦いですね。では対戦していきましょう。さあオサスナとの戦いがスタートです。レアルマドリー撃破のね、勢いそのままに勝ち点3を手に入れたいとこですね。いやー、なんでこんなところでパス出すかな。ここは取れない。ビッグチャンスです。いやいやいや、ここどうなってる。ナイスキーパー、いいよ、いいんじゃない。アマトディエドゥ、一旦ここ真ん中出そう。いいよ、いいんじゃない。シュートは相手のブロック、ボールを前に運んでいます。また中に入っていくシュート、しかしここは外れてしまった。いやー、ずーっと持ち込んでのシュートだったんですけどね、残念。いやいやいや、まずい位置に入ってきたよ、危険な位置ですよ。ここちゃんと防いでくださいね、ディフェンダーさん。ナイスキック、ナイスディフェンス。久保が上がっていく、でセンターでコントロールシュートはちょっと力が強すぎましたね。大きく外れちゃいましたね。イメージ通りに蹴れなかったようですね。残念。いや、ここ止めてくれよ、危ない位置だぞ。ナイスか、いいよ。ここは取れるか。残念。ここまずいんじゃない。またここも、いやー、まずい、真ん中に入れられた。うおー、素晴らしいシュートですね。いやー、これはまずい、1点先制されました、オサスナに。下位相手にこういう風なのはまずいですね。ここすごいシュートでしたね。しかも個人技で抜けてきましたからね、素晴らしいシュートですね。いやー、ここ止められなかったな。あ、触ったのか、触ったけど入っちゃったんだ。いいよ、久保に出して。ただここからだとシュートでもナイスシュート、素晴らしい、素晴らしいゴールですね。いや、決まると思わなかった。ナイスシュート、さすが久保。マドリー戦の勢いそのままに久保決めてきましたね、素晴らしい。いやー、こういうシーンを見たかったんです。いや、まさかここで決まると思わなかった。冷静なフィニッシュです。いや、本当に素晴らしい、よくここ入りましたね。ナイスシュートです。同点ゴール、逆転目指していきましょう。いい、これは抜けた。まあ、戻していこう。ナイスシュート、素晴らしいアシスト、久保大活躍。これでマジョルカ2点目です、素晴らしい。いやー、素晴らしいですね。プレーを見てみましょうか。このマイナスのパス、ここでこのマイナスのパスそのまま打って入って、いやー、ここ入ると思わなかったな。ナイスシュートですね。いやー、素晴らしい、これで逆転に成功です。7試合3ゴール、さすがですね。あー、さあ、ここでマジョルカ2対1とオサスナとハーフタイム迎えます。いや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 、まずい位置まで侵入されてきたよ。ここ防いでよし、ディフェンダー、ここは防げるでしょう。防げないか。サイドを切り裂いた。いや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 、久保もディフェンスに回ってるよ。どうする。いや、残念、ここ取れなかったか。ここは、ナイス、コーナーキックですね。ただ抜かれなかったのはナイスですね。コーナーからエリア内へ、ここはヘディング競ってくれ。よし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 、ナイスナイスナイス、いいよ。
ああ、久保に渡らなかった。相手に渡っちゃいましたね。ナイスキーパー。キーパーが止める。これはスーパーセーブでしょう。そしてここで選手交代とコーナーキックですね。キーパーじゃなければ確実にやられていたと思います。ここはクリアしました。ナイスキーパー。うわーすげー、入ったのか、これ入れられたか。いやー素晴らしいシュートでしたね。映像が来ました。黙っちゃったよ、思わず。いいボールです。フィニッシュはニアサイドを狙ったシュートでした。いやーここ入れられるとは、キーパー弾いてほしかったな、ここは。いや真正面ですからね。いやいやいや、ここ危険な位置よ。守って守って、ナイスブロック。ここでラインを割ってゴールキックに変わります。じっくりとパスを取っています。ゴールをこじ開け均衡。ナイスシュートだけど、ここは無理。よし久保、ここは突っ込んでこう。マジョルカいいんじゃない。ディフェンス集中しないといけませんよ。ただこっからはちょっと持ち替えてシュート。しかしここはブロック。ブロックされました。とトーレス、いいパスだ。決まるか。ここは防いでくれない。よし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 、いいんじゃない。真ん中に出していこう。アディショナルタイムに。いやーここいいんじゃない。あっとこれはミスか。クリアしきれません。うーん、久保ここ収めきれず。なんとかしのぎましたね。残念。いやー2対2、久保ゴールを決めるもののマジョルカ2対2でオサスナと引き分けました。さあそれではルイス・ガルシア監督の評価ですが、マイナス5ということでちょっと評価が下がってしまいましたね。敗戦回避、枠内シュートは達成したものの、マッチレートが 8.5 達成できなかったですね。で、ウェファヨーロッパカンファレンスリーグ、こちらの方はクイックシミュレートしていきましょう。あー、マジョルカラスクに負けましたね。で、マイナス15、マッチレート 6.2 ということで、マイナス15の評価ですね。では進めていきましょう。では続きまして、5位に位置するレバンテ戦ですね。レバンテが5位ってかなりそういう意味ではラリーガは混沌としてますね。ちょっと見ていきましょう。アトレティコが1位なのはいいとして、ソシエダ2位なのはまだしも、マジョルカ3位、4位バルセロナ、5位レバンテ、その次はベティス、ラーヨですからね。でエルチェが入ってる。マドリーが10位ということで、かなり混沌としてるラリーガになりますね。上位対決なのでこちらレバンテ戦負けてられないですね。おっと、こちらトレーニングやれるのでやっていきましょう。さあそれでは上位対決になりますレバンテ戦やっていきましょう。さあそれではこちらですね、サポーターからの大声援が上位対決になります。まさかこの2チームが上位対決なんていうのはね、考えられない対戦ですけれども、やっていきましょう。でカットインの前に後ろに出していきましょう。これは決めたい。いやーここは無理だ。いやーここは危険だよ、危険な位置だよ。ナイスキーパー。よしよしよし、ここ逆襲カウンター入れていきましょう。いやーここまで届かないか、今のボールは。また相手にチャンスを与えないよう、ここは流れナイスか。いやまずいんじゃない、ここの戦い。いやナイスブロック。このシュートはブロックされます。いいよ、真ん中に出していこう。なんで戻すかな、戻したがりだな本当に。現在スコアは同点。いいんじゃない。ボールを回す。いやここは無理だろう。ナイスか。ナイスよ、素晴らしい。なんという崩しい。ショートパスの連続でね、うまく決めてきましたね。ニーニョですね。いやー素晴らしい。ナイスシュートです。観客も大喜びですね。決めましたね。
逆足を使ってのシュートでしたが、しっかりと枠に収めましたね。ナイスシュート。はい、簡単ではないシュートでしたよ。いいコースに飛びましたね。ここでね、よく決めてきましたよ、本当に。1対0、時間は24分を過ぎたところです。ナイスカットだけど、こちらの方はイエローは出ないか。いやー、まあ相手の足にかかっちゃってましたからね。主審が選手に注意。いやー、ここは危険な位置のフリーキックだな。クロスボールが、いやー危ない、危険、危なかった。決まると思いましたが、コーナーキックですね。いやまずいんじゃない。ナイスカット、ディフェンスがクリアしました。ただまだ危機は続く。ここ何としても奪っていきたい。クロスを狙ってくるか。ナイスか。いいんじゃない。当たります。ホームチームがなかなかボールを持てません。スコアはリードしているので無理にボールを取りに行っていないようですね。いいよ、久保を突っ込んでこう。特に気にする必要はない。ここはサイド入れ替わったっていい。いいスルーパス。なんでだよ、あのまま突っ込んでくれればよかったのに。これは簡単に抜かれました。ミヤを狙った。いやー、なんていうことをしてくれたんだ。サイドのまずいよ。こっから先は向かせるなよ。まずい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 。マイナスのボール。ディフェンスしっかり仕事して。ああ危なかった。いいよ、ナイス久保。シュートが枠に当たったのは残念でした。いいですよ、リターンを受けて久保が中に入っていく。あー取られてしまった。さあ前半はマジョルカ1対0でレバンテをリードしてのハーフタイムです。さあどうなるこの試合。1対0か、勝ってはいますが後半を迎えていきます。いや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 、真ん中空いてるよ。まずい、同点ゴール決められた。いやー決められちゃいましたね。これで1対1。またインをぶち抜かれましたね。いやー、インぶち抜かれるのはちょっと悔しいな。いやー止めてほしかったな、キーパー。中央無人にパスを回してチャンスを伺います。ナイスか。いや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 、まずいよ。相手に危険なところまでボール運ばれてるよ。味方が防いでくれる。ここで久保に渡す。なんでここにだから渡すんだよ。2ゴール目がビジャレアル。いや危険な位置に来たよ。ナイスか。いいよ、久保突っ込んでいきましょう。コースが変わりそのままゴールに吸い込まれ、いいんじゃない。現在スコアは2対1、時間は64分。ここは左サイドを駆け上がっていく。他会場の動向をお伝えしました。中に入れてこう。何かしてきそうですが、久保シュート。いやー残念、ここはブロックか。いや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 、ここまずいんじゃない。ナイスカット。コーナーキックです。均衡を破るチャンス。いやーニーニョが変わってきましたね。誰に変わってきたんだ。でアンヘルか。アンヘルが変わったのはいいんだけど、よしここはいける。カウンターを仕掛けるチャンスです。いいよ、ここは突っ込むチャンスだ。大谷にとってもストレスを感じる展開でしたね。いいよ。試合も終盤ですか。お、シュートチャンスですね。シュートを打ったけど相手に止められた。チップシュート狙うべきだったな。タイミング。いや真ん中空いちゃってる。ここ防いでくれよ。なあ入れられた。レバンテに2対1。マジョルカ逆転を許しましたね。いやー残念だな。ピリオドを打ったのではないでしょうか。いやー本当ですね。ここはちょっともうここから逆転はなかなか現実的ではないですね。いやーナイスシュートでしたね。いやーここ決められるとは。なんとか同点ゴールを決めたいところだが、あとはアディショナルタイム1分。ここが最後のチャンスか。そうですね、ここ最後のチャンスですね。いやーここ取られてしまった。いやー残念、マジョルカレバンテ上位対決に敗れました。
マッチレート見ていきましょう。 7.3 ということでね、ちょっとね残念なマッチレートですね。いやーマイナス25ということでかなり悪い評価になってしまいましたね。さあそれでは2位レアルソシエダとの上位対決、いやーここは何としても勝っていきたいところですね。前回負けましたからね、ここは何としても勝っていきたいと思います。久々にスタメン発表していきましょう。ゴールキーパーレイナ、右からマッフェオ、バジェンテ、ライージョ、コスタ、そしてボランチはババとバダグリア、そして右からセントラルミッドフィールダーは久保、NDIA、ロドリゲス、そしてトップにニーニョという布陣で戦います。それでは始めていきましょう。現在ゴールさあそれではマジョルカレアルソシエダとの上位対決、2位レアルソシエダに対してね勝てるかどうかといったところですね。いや何としても勝っていきたいところですね。ここはレバンテとは負けちゃいましたからね。いやまずいぞ、ここを止めていきたいところですね。真ん中が空いてる、真ん中がナイス、ディフェンス集中しないといけませんよ。いいよいいよいいよ。アマトディエデュ、あー残念、もう一回折り返し戻してもらえればっていったところでしたね。パスしたボールはまっすぐ相手に渡ります。ここで久保が中に入っていく、サイドから切り込んだシュート、ここも入らないか。いやーここ入ったと思ったんですけどね。至近距離からのシュートによく反応しましたよね。いやここのヘディングは無理で、ここで受ける、一旦外に出そう、ババシュート、あーここも弾かれた、残念。ここのセンタリングはいやーなかなか良かったと思うんですけどね。シュート、うーんここも弾かれたので、いつか調子が上がってくると思います。いやーここは危険な位置だよ、ディフェンス防いでくださいよ。いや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 、ナイスか、あここはファールか、これはあー PK です。いや PK、 今 PK を指示しましたが、嘘だろババさん、どういうことよ。外でのファールかと思いましたけどね、ペナルティエリアないですね。いやーここソシエダのサポーターがとんでもない目して見ていますが、あー決めていった、親のサバルだろうどうせ。いやーくそー残念だな、親のサバルだやっぱり。キッカーはキーパーの動きを見ていたようですね。キーパーがなー残念、に蹴ってきました、仕方がない。ウェアルサバルすごい得点決めてるんですよね、9試合10ゴールだからな。いや久保も負けてられないよ、いいんじゃない、いい形よ。いやいや残念、ここはコーナーキックですね。コーナーキックです。さあボールを蹴った、ここはディフェンスがクリアしたやつを取っていきますね。ロドリゴ・バッタリア、いいよここ久保上がっていこう。クロスを狙ってきますか、いやクロスじゃない、カットインしてのシュートを狙ってきたかったんだが、仕掛けてくるのか、うーん残念、ここは危険な位置まで運ばれてきましたよ。なんとか防いでください、ダメ、ダビド・シルバ、いやー残念、危ねー。いやいやいや、また危険な位置まで攻め込まれたよ、ナイスか、よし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 、 いやーまだダメか、慎重にまずいまずい、危ない、よく足を入れてきましたね。コーナーです、ここはショートコーナーですね。いやーまずいよ、このまんまじゃまずいまずい、アレクサンダー、うー入れられた、2点目、いやーマジか、上位対決とはソシエダとはここまで差があるか、残念。ペナルティエリアの中で
あれだけ相手に持たせてしまえば、そうですね、ここまで持たされちゃう、持たせちゃうとさすがに入れられやすいですよね。いやー、これはキーパー無理だよな、残念。いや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 、ここはギリギリで追いつきましたね。うん、追いついた、ナイスキーパー、キーパーに渡ります。いいよ、パスが繋がっていきます。いや残念、いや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 、高いボールを裏に出します。メリーヌ、また危険な位置、また危険な位置、ナイスキーパー。いやー、2対0、レアルソシエダに2点リードされて、マジョルカ、ハーフタイムを迎えます。いやー、なんとしてもね、1点、2点を返して、少なくとも引き分けでここの試合を終えたいところですね。いや、また負けなんて冗談じゃないぞ、本当に。いいんじゃない？あー、ここ入れられない。なんていうことだ。点差でしたね。本当ですよ、はい、ここ入れてればだいぶ変わってきたのに。モチベーションも上がったんでしょうね。アレクサンダー・イサク。いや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 、まずいよまずいよまずいよ。マイナスの。まずいまずい。もうこんなに回されたらそれは入れられるよ。いやでも大丈夫か。よし、久保、ここは突破していこう。いいよ、突破してった。2点ビハインドの中、ここはいいでしょう、このアシスト素晴らしい。まずは2対1、ここから逆転劇始めていきましょう。いやー、ナイスですね、素晴らしい久保のアシストでしたね。いいよいいよ、こういうのいいよ。守備側のミスっていうほどミスじゃないですよね。これは久保の突破が素晴らしかったんです。いや、また危険な位置に入ってきたよ。2対1、せっかく点差が縮まってきたんだ。ここはナイスか、いいよいいよ久保。ここは突っ込んでいこう、もう一発。ドリブルするのでしょうか。シュートは打てない。ここは通ってしまう、このロングパスが通ってしまう。ナイスか、いいよ。ブロックされたか。いやー、オヤルサバル止められないな。ナイスか。いやー、まずいまずいまずい、また中に入ってこられてる。ナイスか、いいよ、いいんじゃない、いいよ、ナイスバックパス、いいよ、いい受け渡し。ここは久保が入ってく、ナイスシュート、素晴らしい、ナイスゴール。これで2対2、あと1点でひっくり返せますね。素晴らしい久保のゴール。いや、久保も私を見ろと言わんばかりのこの表情。これだけ威力があると、たとえキーパーが触れたとしても弾き出すのは。ナイスシュートですね。シュートでした。いや、素晴らしいシュートだった。あと1点です。それで逆転。久保も9試合7ゴール、素晴らしい成績ですね。さあ、ここは突っ込んでいこう。真ん中に出す。いいんじゃない、いやー、ここダメか。今の入ったと思ったんですけどね。よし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 、ここは攻め込んでいこう。いやー、ここ残念だったな。いやー、まずいよ。2対2で終えられるところをここで失点されるのはまずい。ナイスか、よし、ここはもう一旦攻めに行こう。ババ、アマトディエデュ、勝ち越しを目指して相手に。いやいやいや、ここはまずいだろう、そんな淡白な攻めしてどうするんだよ。これが最後のチャンスになるかもしれません。
いいよ。前に運んでいます。マイナスのボール、うーん残念。いやここで終わりか。2対2、まあ、レアルソシエダとの上位対決は痛み分けですね。残念。さあマッチレート見ていきましょう。 8.5、 1ゴール1アシストの久保大活躍でマンオブザマッチです。いやー残念だな、勝ち切りたかった。さあこちら監督の評価はプラス5ということでちょっといい評価ですね。マッチレート 7.5、 ロングシュートは入らないでチーム支配率も達成できませんでしたが、マッチレートでなんとかねプラス5っていうところですね。さあそれでは久保選手キャリアは本日はこの辺で終了とさせていただきます。マジョルカはしぶとくなんとか4位に残っているというところですね。そして久保の成績なんですが、こちら5位に入ってますね。10試合7ゴールということで、オヤルサバルが10ゴールなのでもうちょっとで追いつけるっていうところですね。でアシストはなんとなんとの同率の1位ですね。イサクさんが5ということですが、久保も5なので2表記になっておりますが、実質は9試合での5アシストなので1位と言っても過言じゃないですね。それでは今回の久保選手キャリアはこの辺りで終了とさせていただきます。また次回お時間ございましたらぜひお付き合いをお願いいたします。